皆さんこんばんは、ルシファーです。皆さんこんばんは、ゼニーでーす。ということでね、ルシファーがお送りする地球防衛軍5、前回の続きからなんですけども、はいはいはい、96話怪物の大地ってことでね、行きたくないよ。なんか卵がいっぱいあるそうなんで、はい、全部滅却処理してくださいってことで。ホーネットで滅却処理いいの核でいいんじゃないのか。マグマ砲とか持ってこんでよかった。あるよ、乗り物。お前よ、乗り物は乗っとった方がいいからね。そこにいるじゃん。ウィーン、ファイヤー、いた。あ、開放、ほら、滅却や、滅却。宝物は消毒だ。いやー、もう何もう勝てーなー。なんかでかいゴーンで、でかいゴーン、でかいゴーンの知ってる撃ってる。汚物は消毒だ。酸を吐き出してるよ、うん、今汚物は消毒させてるから。もうなんか煙出てるんやけど。オッケー、やった。あ、壊れた、壊れて噛まれた。あ、エイリアンいる、エイリアンがいる、エイリアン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 おる。うん、でももう腕なくなった、終わった、はい、エイリアンやった。バラバラにしてやった。汚物は消毒したんやけどな。いった、おいあ、ごめん、ほら当たった。ほら、お前どこにおる、どこにおる、お前そこか。はい、お前、ほら、ほら。いや、あの道を平らにしたいなと思って。道を平らにしたくて俺を撃ったのか。いや、おったってだけ。この建物が邪魔やね。そうやね。あ、出た。はい。とりあえずまずはな、このマザーモンスターからな。まずクイーンよな。金ちゃんおる、金ちゃん。え、それはまずい。あかん、それはまずい。金ちゃん、てか金のでかいの俺おる。あがあがあが、何でも呼び寄せたよあんたいや、呼び寄せたない何でも呼び寄せたよあんた金ちゃんだけわかんねえ、金ちゃんだけは。金ちゃん。金だー、金ちゃん。金がおる、金がおる。あ、韓国がおる、危ねえ。危ねえ、ちょ待てて、もう何も見えへんって。しょ、あかん、あかんって。壊れてる、あかんよ、あかんよ。もうそこで一気に呼び出せすぎたわ。ちょっとな。ちょっとね、いけるはいけると思うんやけど、ちょっとホーネットいらんわ。ほんまに？ホーネットじゃなくて俺はね、うん、あ、ゼロ号弾？ね、とりあえずゼロ号弾。そうやな、お守りで持ってかないからな、ゼロ号弾な。そうしよう、そうしよう。お守り必要やから。とりあえず、うん、とりあえずゼロ号弾から考えると。そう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 。で、あのでかいやつ一体ずつ呼び寄せてな、ボス。そうやね。ここに一匹おんの知ってんねんな。ここまず一匹目のこのでかいやつを呼ぶと。ゼニーがこのちっちゃいやつを消毒した間に俺このでかいやつを狙うと。そうそうそう。ちょ、なんか変なやつが俺のところに来てる。
オッケー、でかい子死んだで。俺が消毒したぞ。俺エイリアン殺した。ナイス消毒。エイリアン消毒しました。で次どれ呼ぶかやな。とりあえず破壊して建物の陰に隠れられるとめんどくさいから、でかい子一匹だけ呼び寄せて。あれやな、うん、見えてる子。来た来た来た。あー金ちゃんも来てる、金ちゃんもちっちゃい金ちゃんもうセット商品みたいなもんやからしゃあない、うん、じゃあ俺はできるだけこうオブと消毒しとくんで。俺とりあえずアサルトライフルで狙ってる今でかいの。あ壊れた。のちょ金ちゃんオッケー、でかいのやった、でかいのやった。いや、金ちゃん一撃で殺されたよ。金ちゃんはもう浴びた一撃を。金ちゃんにだけ気をつけてね、金ちゃんに。金ちゃんおるね、金ちゃん。来ておるね。金ちゃん、金ちゃんあかん、金ちゃんあかん。オッケーオッケーオッケー。金ちゃんここにおるな。いや助けてほしいな、分かったか。ちょっと待ってや。いや気づいてないかなと思って。気づいてんねん。金ちゃんなんとかせんの無理やろ。でか金コンビ金ちゃんどうしようか、どうしようか。デカキン呼ぶか。デカキン呼ぼうか。なんか近いのに当たったわ。あデカキン呼んだ、デカキン呼んだよ。はいよ。デカキン呼んだらやっぱ後ろにも敵が出てきてんねんけど。そうやな、今なんか囲まれてんねんけど急に。ああカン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 、デカキン来てる、デカキン来てる。デカキン見えました。ちょちょちょ、あかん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 、これやっぱもっと整地してから行かないかんわ。うん、でかきんやがる。うわ、金ちゃんにめっちゃ削られてる。でかきんやばいね。でかきんやばい。ずっと、ずっと。総司令部から連絡来てんだよ。総司令部、今また死にそうです。話聞いてる暇なんてありません。やって。俺らのことやな、新たな司令官みたいやね。新たな司令官、そんなことはどうでもええねん。何よりしてくれや。ちょっと何やってんの。ちょっと何やってんの。なんかに当たった。卵を破壊しろ、一つも残すな。
なんで卵雨に濡れて赤を持てんねん。逆に。そうや。終わった。早い。とりあえずちょっと俺整地するから。はい。自分の周りをまず。じゃないともうあのデカキン来た時に逃げれん。なんか違うでかい子来てんねんけど。え？なんかでかい子来てる。なんで？わからん。呼び起こしたつもりもないけど。なんで来てんの？わからんよ。なんか探知された？とりあえず死んだわ。うん、死んだ。あぶね。金ちゃんが来てる。来てる。あ、ここに一人アホがおるな。先やろう。よし、あ、ほいった。誰だか火が出てきたんやけど。え、お前か。アブリが来た。アブリが、アブリ来た。でもアブリに火取られとったら今度キニアリにやられる可能性あるから。そうそうそう、よいしょ。いや、俺もそう思う。あー、噛まれてくるクソ野郎。あー、ケツから来てる。横から来た。横から、まず横のやつらを停止しよう。そうやな、横から行こう。よし、横をあらかた削りたいな。おじゃないと、あのこれよくでかいのと横と挟まれるともう無理になるから。無理無理。ボス援護する。オッケー。援護不要。俺は援護いるよ。 誰そんなこと言ったバカは。俺の英語の大切さ分かってないのか。とりあえず俺ちょっと奥まで行って取ってくるわ。はいよ。あとのデカキンがおるね。よし、やった。金アリの眉もあるね。これ金アリの眉やな、多分。いや、一匹単体の金がおるわ。危な。単金？単金おった。単金やった。オッケー。よし。こちら EDF 総司令官。私は極秘地点で活動を続けている。知らん。安全なとこにおるってことやろ。そう。一言で言えば安全なところで逃げてます。勝手に、うん、全く話聞いてないねんけど、総司令官の話みたいな。そんな無駄な話どうでもええねん、うん、
いや、こっちか、ほぼ殲滅。はいよ。なんか、金槍の動きが怪しいな。デカ金の動きが怪しいな。こっち終わり。周辺から相当してんねんけど。おう、とりあえず雑魚からやっていこう。うん。まあ、あの、いろんなもんに囲まれるともう無理になるから。そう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 。なんか、金ちゃんがやたらとアクティブやねんけど。え？デカ金がアクティブになった、アクティブモードや。あかんて、それ一番。あの、俺の方来てる。俺の方来てるわ。いやー、デカキン見えたわ。アクティブになってるね。アクティブやね。あれゼロ号弾で遊んでるよね。いや、でもゼロ号弾倒してるから弾幕張ってるよ、弾幕。金ちゃんがそーっと寄ってくる、怖い。デカキンのアイデア俺がするから、ボス頼んだ、あとは。いや、デカ金だけじゃないよ。あの、デカフッツも来てるよ。デカフッツデカフッツの方がまだ柔らかいやろ。デカ金、今俺の方、来てる、来てる、来てる。あかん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 。なんかデカフッツがこっちに来て、デカフッツが。デカフッツはなんとかなるやろ。うん、なる。デカ金どうするか悩んでんねん、こっち今。デカ金と普通の金もおんねんけど、これどうしましょう、どうしましょう、ゼニーさん。普通倒した、普通。おう、普通は倒せるよ、全然問題なく。デカ金いく、オッケー、いった、デカ金いったぞ。オッケー、ナイス。回復や、回復。でもこれであと大したことないんじゃないの。なんかその援軍がどうこうとか今言ってたから、それがどうなのかな。援軍たちが一体どのレベルになったの。こっちの援軍じゃないの。こっちの行くんだ。いや、わからん。ムカつくか、なんかこの石油コンビナートみたいなのから壊しようかな。そうやな。俺も壊していくわ。うん。あ、来てるね。結構な数が来てるよ。金ちゃんも来てる。金ちゃん、金ちゃん来てる。停止してくれたおかげでこれ使い放題。あー、ゼロ号弾。そうそう、金ちゃんといえばゼロ号弾かな。そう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 。あとは金ちゃんに対して気をつければ。うわ、怖い。もうなんか飛んできたら金ちゃんじゃないかと思ってヒヤッとするわ。ほんまに金ちゃんって一撃で死ぬからさ。そうなのよ。あかりに噛まれる程度だったら別にガンタでもなんで。金ちゃん、うわ、危ねえ、金ちゃんおった、金ちゃんおった。こっちあかりに囲まれてるわ、大したことない。うん、何度でもなる。結構やってる。知らんがな、そんなこと。そうや、お前卵見つけてき、卵。お前卵飯の人間やろ。おう、そうやな。だいぶまでいらっしゃるみたいで。だいぶいらっしゃるね。うん、あぶね、なんか赤がカサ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 言うてるわ。カサカサ言うのお前俺の仕事なんじゃ。そうや、あ、まあ、だいぶ卵あるわ、これだいぶ卵あるね。うん、よし、じゃあゼロ号弾ぶち込んでおこうか。でもだいぶ弾があるけどな、とりあえず肝心のデカ物がおらんくなるとね。そうそうそう、何とでもなるわ。はい、金ちゃん襲来。金ちゃん襲来。うん、危ね、
金ちゃんの集中攻撃や。そうそう、金ちゃんからやってからな、えらいことなっから、一撃で持ってかれるから、うん、体力な、6000ぐらいじゃほんま一撃で持ってかれんねんな、うん、何から逃げると、うん、そうそうそう、いやいや、お前ら言うてることだな、異なる命令をやめてください。あかん、金ちゃんいかれた、聞いておった、金ちゃんいかれた、見えへんとこから金ちゃんいかれた。まあでももうそんなおらへんから、なんとかなるやろ。金ちゃんもう見た感じおらへんからな。いや金ちゃんまだ、いや一匹おる、俺をやったやつが、あ今殺したで、金ちゃんじゃなかったら、そんな3も別に言うほどダメージじゃない。そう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 、言うほどあれやね。あと1匹か、鉄にもう行ったよる。金ちゃんじゃなきゃ何でもいいわ。おう、まあまあ死ぬことはないからな、言うたかて。そうそう、はいよ、よいしょ、はい、おお終わらしたんかい。やっぱゼロ号弾やったな、やっぱゼロ号弾やったな、うん、お守り必要よ。よいしょ、で次がデカブツの次が糸に巻かれた鉄線ってこと。まあ糸で行ってみましょう、うん、まあゼロ号弾からスタートやから、からまずお守りを確認してから、からね、あーめんどくせえ。生存者いない。そうね、そう、おったように見えただけかもしれない。そうそうそう、あー、こう、あれがある。え、ああマジで、アンカーがある。でかくももおらへん、気のせいあれ。いや、まだおるかもしれん、この糸割れへん、割れた。はい、壊れた、はい、とりあえずアンカー落ちた。弱いかどうか消えんの俺やねん。そうそうそう、でも壊したって。めっちゃ遠距離から狙ってん。当たり前よ。近づいたこいつ強いねんから。あ、行ったぞ、まだ行った、あらね、見つけた。この数勝て、まさにこっちのクイーンおんの、あぶね、やたらでかい蜘蛛の人が見えねえけど。おるね、多分ねえ、あれよ、邪魔、まだアンカーある？いや、わからへん、もしかしたらあるかも、上から降ってきてるやつがあるから、もしかしたらおるかもね。アラネフ飛ばしたわ、イエーイ、フォーネットで、よいしょ、俺に近づくんじゃねえ。あらね屋さんが真後ろにおりましたね。大丈夫、やった、ありがとう。ダメ、めっちゃおる、あ、やばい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 、どこや、でもいや、なんとかなんとか生きてるけど、回復が欲しい。邪魔、
で雲は囲まれなければどうということ。あらねや、あらねやな。どうやこいつか。よいしょ。弾が出ない。そういうしょうもないこと言わないでもらっていいですか。そんなもん持ってくんな。なん弾が出へんもん持ってきて喜んでんねん。 あったアンカーおる。アンカーあった。いや違う、気のせいか。いや、追ってるわ。あ、おるわ。あるあるある。援護する。なんかすごい雲が出る。わ、これでかい子や、でかい子や、でかい子や。あかんかん。オッケー、アンカー壊した。ナイス。お、でかい子死んだんじゃない。でかい子やった。でかい子やったけど、ちっちゃい子いっぱいおんねんけど。だって今援護してる。今そこに0号弾ぶち込みたいけど、ボスがおるからやめとくわ。おう、やめといて。あー、アラニア行かれた。俺もアラニア行かれた。見えへん。あかん、やられました。どこや。上？オッケーオッケー。あらね、あの俺が振動、あの奥の今焼けとビルぐらいのところにおる巣に。はいよ。まだもう一本あるか。タワー、うん、ありそう。全然減らない。ここでもエメの方が良かったかもしれんな。そうやな。うん。はい、ボスお待たせ。あーあどうや、お前か。正面。待たせてきた。綺麗に捕まったな。うん、もうさ助けられへんかった。一旦撤退して、俺ちょっと武器を、まあ俺はお守り持っとくわ。フォーネットから M5 に変えて、うん、行こう。M5 でいけるでしょうよ。いや余裕でしょ。逆にこんだけ距離やったら M5 でしょ。まあでもいいやけどな。まあただまああの上にいたあるからさ。そうない。とりあえずこれが邪魔や。まず一発目邪魔で。いいよ、移動区完了。どこにあったっけ。ああこれか。うん、糸があんねん。とりあえず下に出てきたやつら順番に撃ち落としていく。ボスが援護してくれてるから俺はテレポートで。かい子なんか飛び跳ねてるよ。ん、誰だよ。飛び跳ねてるだけ。ここは生存者が多く残っているエリアです。迅速に怪物を駆除してください。はいよ、はいよ。確認はしてんねん、そのまま。俺は確認はしてんねん。でかく来た、こっちに。それどれどれ？それどれどれ？これ。あ、お前や。その横から来た。俺がやめてほしいわ。いや、ほんまや。別に、お前らだけじゃないんでやめてほしいわ。
どっか逃げ、エスケープしやがる。とりあえず入った。この連打のエメロードをなめんな。それは強いぞ。俺も援護します、してますんで。あのできたらネット壊してくれへん、打って。はい。それが傘になってんねやんか。硬いねん、このネット。硬いな。壊れた。ナイス。なんか雲がいっぱい来てんねんけど。ネットの下から出てきてくれへんかったら当たらへんねんな。まあ、向こうの生み出す力とは、俺が消し去る力とそっちが強いかって話だな。燃料？いや、どうや、分かれへん。来た。まあ、ただそんなに前前線は取られてないってことだな。そうやな。はい、時間かかるのはネット。そうですね。もう、うざいぐらいおるな、これ。まあ、アンカーにはあと2本ぐらいあるからな。うん。あ、ちょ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 。一発仕留めてくれ。うん、よろしくお願いします。あー、似合った。せい、いっつ俺、うん、いっていって。危ない危ない。完全に私ですね、今の。なんか俺の体力半分以上削っていったぞ。新エメですね。じゃあ助けに行きましょう。うん、前線で頑張ってた俺をほふったんやから。いや、ほふったっていうより当たっただけなんやけどね。ていうか雲がゼニに寄るからそうなんねんけど、ロックされた。いやいやいや、でも結局エメやね。エメのように見えるけどエメじゃないんやって。エメのように見てエメです。エメです。エメのように見えてるだけで、あれがエメのせいかというとまた別問題だよな、これ。え、2本目おったん？おったで。3本目見つけた。あ、こや。ただ糸が、いや、これ多分どっかって当たった。あ、ここや。ここ当たってるわ。当たってる当たってる。これか。うん。俺も見えた。オッケー、でか、でかいこ、でかいこ、でかいこ。だからという話なんやけど。あ、落ちた。ナイス、でかい子。
でかいクワガタヘッドなんか。え、スキルでかいな。危ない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 。でもゼロ号弾どこに向かって投げてんのお前。敵がおる方向や。俺の方まで飛んできとんかな。まだあらへん。いや、ありそうやで、これ。奥に。ちょっと俺、ゼミと反対回りで行くわ。はーい。あらねや。うん。始まんねえて。何が始まるのかよくわからんけど。始まるらしい。何かが。あ、おるね。あったわ。あった。あった？うん。俺敵に囲まれて断然殺されちゅうやねんけど。おった。あ、まだまだおる。デカポン。うん。何体目よ。4体目。知らんがな、そんな。どうでもええよ。俺らが行っとったら何とかなんねん。そうそう。カフェ。はい、行った。俺たちに敵はないんだから言うてるけど、さあはどうか別問題よ。そうやで。なもお前が決めることじゃないよ。オッケー。でかいのやったよ。危ねえ。アラネラが、なんかめっちゃ遠距離からあいつ、調子乗ったことしやがって。でも調子乗られてる、今、アラネラに。なんか狙えへん。落ちた？落ちた落ちた。お前その俺らの行かれへんところにある。ああビッグ、あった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 。あーあかんあかんあかん。あらねえ、行かれてる。あらねえ、行かれてる。行かれてる。行かれてる。行かれてるから殺しとくわ。はいよ。2匹おんねんけど。やれやれやれ、あいつが一番うざい。あ、2匹どころじゃない。どこよこれ。これか。どこか。あ、いった。あ、あと1匹なんかおるだけっぽい。あと2匹、2匹 ?1 匹、2匹か。これであと1匹。あ、そこにおんねんて。俺の真後ろか。俺糸で攻撃できへんわ。はい、ヤッホー。早いな。うん、ゼロ号弾やるやろ。苦手威力高いねんで。で次が水際の防衛戦。まあ、とりあえずこれでいきましょうか。3話目。はい、本日3話目。水際なんか瀬戸際なんか分からへんけどやな。いやー、だって総司令部が壊されてんで。うん、もう俺ら絶望やわ。いや、それはどうでもええけど、どうせ別に働いたわけでもないしさ。あー、揚陸艇からエイリアン出てくんねんて。ほんまやな。マザーシップは倒せへんらしいわ。うん、いや手を出す必要はないじゃない。うん、あの、この雑魚なんとかしてくれよ、なら。どうした？なんかお前らなんか、空軍はどうしたで、ご自慢の。予算だけもらって、何も働かん。ご自慢の空軍はよ。ご自慢の空軍？ハリボテですわ。
そんなんいらんねん。いたいたいた。あー、河津ちゃんが来てるね。はい。カーズちゃんあたりって同時とでもなんねんけど、うん、空爆はどうした。空爆は、空爆ご自慢の、そんな飾りですよ。飾りな、うん、空爆も飾りですか。そうです。あ、めんどくせえ。あ、これきついな。また来んのか、あずちゃん。痛い。いやいや、重たい重たい重たい。めっちゃ削られる。どこやねん。知らんがな、シェルターどこやねん。俺のシェルター欲しいわ。いや、こっちが半分しかなかった。半分でやればいいね。あかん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 。きつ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 い。回復全然落ちいいんしょ。でもあの浜辺の方にいっぱいあるんじゃないですか。あかん、浜辺までたどり着くまで死にせや。お前だね。お前うっちゃならもう売ってるよね。あ、やられた、ごめん。ゼニいいほう。なんかどれかビームがおるんか。レーザー砲な。どれかこいつか。何インペリアル王家のか。あ、黒いやつやと思うんですよ。あ、その黒いやつ、はいはいはい、めっちゃ硬いね。回復ないっす。いや、これさっさと浜辺出る方がええかもしれんな。俺の下いじりされたわ。あの丘の上でドローンと戦っとったって一切何も出ん。そうやな。うん、まあ、ちょっと浜辺の方に。震えが止まらねえ。別にエイリアン接近戦したって負けへんしな。そうそうそう、うわ怖い。俺の後ろにおんのやめてもらっていいですか。いった、そろそろ無理かな、エメージは。うん、意外とゼロ号弾が仕事してんね。これ適当にばらまくからなんか当たる、うん。なんか今明るすぎてよく分かれへん。痛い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 。なんかが傷で爆発した。もっと援護する。そしたら何かが爆発してる。すんごい。してるね。してるよ。見えてるよ。よし。
かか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 エイリアンどもが降下するまで崖の上の方がいいんじゃないかな。うん、そんな気がする。じゃあ囲まれるからな。うん、ドローンにキー取られた間に囲まれた。パッキンレーザーおったパッキンレーザーパッキンレーザーおったパッキン。パッキンレーザー何体飛んで。パッキンレーザーやばい。体力の減りがほんま半端じゃない。ああ。行きましょう。いけるか。うん。ねえ、いらんような気もすんねんけど。いや、ほぼ05だよね、05だよね。初っ端な0がなんかこう、適当に巻いとけみたいな。なんかしたけど、当たんねん。それで。マザーシップがまず邪魔なやつ。そうやな。とりあえずなんか出てくるとき出待ちしようかな。そうやな。パッキンレーザーと近距離でやりたくないしな。そうやね。赤カード終わり。よいしょ。新型のドローンだ。マザーシップからドローンが降下しました。あんまり出待ちできひんねん、これ羽広げないと。硬いねんな、一発で落ちへんしな。すぐ蜂の巣にされんで。なあ、もう下降りてんの？まだ降りてない。いや、ちゃうちゃう、あの、普通にこのドローンから、いや、降りてないって言うたものの降りちゃった。南米に降下したマザーシップナンバー10によりシェルター A が破壊されました。これにより我々は備蓄物資の半分以上を失ったことになります。あ、ファッキンレーザーおる、ファッキンレーザーおる。 OK、 見えてる。ファッキンレーザーの腕を落としたけど逃げやがった。よいしょ。ドローンだ。インペリアルドローン確認。インペリアルドローンが来る。手強いぞ。いや、来るじゃないねん。どうしてどうしたらええのかというのを教えてくれよ。そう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 。もうほんまにお前まだおったんかよ。
やばいやばいやばい、あばばばばば、大丈夫か、ボス生きてるか、いると、かろうじて集中、インペリアルドローンに襲われねえけど、そうやな、俺もや、ボスはどこや、あ、あそこか、こいつらか、あーかん、やられた、敵揚陸戦って今言ってなかった、うん、テレポーションシップも来たらしい、やばインペリアルドラゴンの攻撃がやばすぎる、どこやボス、どんな遠くで死んでんの、いや、こういろいろ動きながら戦っとったんですよ、ああ、買わずと、あ、なんか、ほんでなんか来てる、わかってる、戦え、戦うのだ、装甲兵がやばい、あ、食われました、これほんまにエメいらんわ、エメよりなんかもうちょっとええのが欲しい、何いく、近接ショットガン持っていこうかな、ないよか、マシか、いや、やっぱゼロ号なんでしょ、ゼロ号で俺使いこなされへんて、まあこれは難しいからね、モスにゼロ五段使い、ゼロ五段使いばか言われてるから使ってたんやけど、フラクチャー、これでとりあえず巨人はいけるやろ、とりあえずアーマー着てるやつが出てくるまでは海外に降りたらあかんな、殺されるな、せやね、うん、とりあえず今は上後ろで5、こいつらはその大したことじゃないんやんな、うん、この円盤で見返したことないね、しかもギガンテックアンローラ、なんでアンローラ遠くから来んの、知らん、もっと手前で落とせよ、爆発でさ、ほとんど見えんねんけどさ、まあな、それはあるね、それで、何の爆発や、あいつらか、よし、風やった、ここなんよね、問題は、揚陸艇が来ました、そんな簡単じゃないの、ドローンの破壊は、そうなの、宇宙服野郎だ、なるほどね、さあじゃあ宇宙服野郎やりに行こうかな、俺シェルター A でも B でもええけどよ、うん、
あ、なんかレーザー野郎がおる。あ、ファッキンレーザーおる。ファッキンレーザー。ファッキンレーザーお前やな。ファッキンレーザー行った。ファッキンレーザーさえ落とせばあとは何とでもいい。今回復を取りに行かないと死んでしまう。よし、あ、この黒いやつな。うん、硬すぎひんか。インペリアル硬いよな、アメリカ。よっしゃ、落とした。フラクシャーほぼ全突破で落とせんで。全突破だよ。そうだな、この黒いやつだけはな、ダメージも足ねえねんね。そうなんですよ。普通のやつは別にどうでもなんねんけど。リロードが間に合わない。ほら、落ちた。インペリアルドローン落としたで。ナイス。何が来たって？テレポーションシップ、海から離れろ、敵が来るぞ。いや、全然いつでも任せるから頑張って落としてくれてええよ。そうや、そんな許可制じゃないから。うん、全然やってもらって構わへんから。いつでも。あ、ゼウスおるな。あれ、炙り？え、炙り炙り。あ、ボマーおる、ボマーおる、ボマーおる。ボマーとアブリがおる。もうちょっと邪魔や、お前ら。どうしよて。うわー、すごい。ゴルリア、ゼロ距離射撃に殺されました。いて、バルカめっちゃゆっくり歩いてきてる。バルカ、わか、ゼミがおらんくなって一気に行かれる。俺もショットガンで行くわ。このフルアーマーマジで無理や。M9 セイロじゃん。めっちゃ時間かかんねん。止めることすらできん。ボス、時間が。いいよ。そうかな、俺も本気で行くか。ほんな、そんなったらあかんな。やっぱ貫通がないとあかんね。いや、貫通どうなんやろう。いや、爆発ダメージもありじゃない、走行打ち砕くんやったら。バスターショットか、うん、ない。ちょっとようこいつ自爆してるけど、ブワーって近くで打ちすぎて。硬いわ。硬いね。硬いし、囲まれたらやっぱ不利やな。一旦あっこまで吐けたら戻るのもありやな。うん、この海岸から離れて。そうやな。いや、一体ずつやったらそんな敵じゃないんやけど。そうそうそう、ああ来るからな。ほんま、あなた方お得の空軍で落としてくれへんかね、空軍で。ほんまや、マザーシップごと、せめてドローンぐらい。
狙いとかどうかも見えんねん。見えへんねんけど。はい。これで河津もあらかた行ったんじゃないんでしょうか。ドローンの攻撃一切無視して数潰しとんねんけどな。なんかドローン勝手に目の前に出てくれるからね。あ、来た、新型来た。じゃあもっと武器くれや。そうや。でもバルガが遅い。ファッキンレーザーファッキンレーザーおるよ。もうもう来たわ。あ、もう来てる。エフレーザー来たわ。エフレーザー。南米に降下したマザーシップナンバー10によりシェルター A が破壊されました。これにより我々は備蓄物資の半分以上を失ったことになります。よかった。体力ない。俺もやばいやばい。なんかもう浜辺に降りてきた。もうちょっと早いけど。俺も降りてきた。ああ、もう死んだ。何言ってんのお前。突然どこや。あの端っこや、あの敵のおる方や。あっちな。うん。え、ファッキンレーザー死んだ。ファッキンレーザー殺したよ。それ命に変えても殺さないからね。あんなやつがおったら戦いにならへんから。ファッキンレーザーな、うん、またこいつらやったらなんとかなるけど。よし、やった。ちょっと待って。よし。俺の肉の壁となってくれ。このインペリアルドローンからの。うん。手に助けに行かれん。あ、これで一旦飛行船に。そうやな。ありがとう。一旦崖上に戻るか。戻れるかわからんけど。お前らファッキンレーザーより言ってほしいわ。あー、やばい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 。そのままおったって結局今度海から来るあいつらにやられんねん。でも体力ないね。硬すぎるやろお前ら。俺インペリアルにずっと狙われてんねんけど。あ、来てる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 。ゼニー揚陸船来てる。うん、来てる。来かな、まずい。うん、じゃあ戦い。逃げるぞ、わしは逃げるぞ。聞くこともこれまた戦いです。クソが影にずっと隠れやがってうざいな。もう早く攻撃開始して。はい、うん、上に戻ったぞ。
ああ、殺された。しかも海岸に戻された。マジか。めっちゃ飛んでくやん。そう、吹っ飛ばされた。そんなんある？頼む、バルが何とかしてくれ。いや、多分バルがまだ引いてんやと思うで。前線伝統交代交代。もう俺のことは捨てといてくれてるから。うん、もちろんよ。あんなとこまで飛ばされると思わへんかった。全に引こう引こう引こう。引いてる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 。バルガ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 もう生き残ることが一番大事やから。いや、バルガ下に落ちたぞ。いや、いいぞ、バルガ。でも、あなたヘイト買いすぎじゃない？何したんよ。おい。めっちゃヘイト買うてるやん。バルガ、バルガ、バルガ、早く、早く戦え。バルガ。回復、回復、適当にちょろっと飛びながら。いや、バルガ、バルガ、お前は。まあ、泣いたら助けに来てくれてもええし。そうや。向かってる。何やってるバルガ。早くマザーシップ壊せ。使い方分かってないわ。分かってない。俺が変わる時。お前って何をやってるバルガ。敵を押し込んで押し込んで。よっしゃ。敵をどうやボス。これだいぶ向こう過ぎてる。過ぎた。うん、バルガのクソの役にも立たないかん。でもヘイドは勝ってくれるぞ、バルガが今。よし、行け。いや、なんかアーマーが取れてるぞ。お、味方の攻撃で。いや、でも数が数よ、これ。お願いします。やった。よいしょ。ああ、バルガのこのヤクの刀とサーサー、すごいぞ。落ちた。落ちた落ちた。とりあえずデカブツ落ちたな。うん。あと、あの川津やろ。そうそうそう。なんかバルガが頑張ってる。バルガ頑張ってる。何を壊そうとしたのやつ。マザーシップじゃない。あ、これなんか開いてるわ。あ、テレポーションシップや。はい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 、はい、あれが川津出してんねやわ。テレポーションシップ落とそうとしょ、あいつ。見たやろ。ちょっとあいつが煙出てるだけ。あいつが煙出てるだけじゃない。役立たず。あ、バルガや、バルガがもう体力やばいわ。見て。とりあえず俺、1個の下に来た。ありがとう。じゃあ俺ももう1個の方行こうか。見て、ちょ、お前俺を今加えんな。俺この下までやっと来たんや。あよ、開け、このボケ。バルガ終わった。え、バルガで撃沈したんじゃない。更新したぞ。バッカー。ちょちょ、痛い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 。やめて、やめ。お前もこれ以上出せない、うっとうしい。落ちた。いいよ。俺らも逃げたい。うん、結構ダメージ受けてんねん。あー、もう噛むなーよね。お前ら空飛ぶ系ほんま相手も出せんが嫌いやね。そうや。
ロカス、なめんなフラクチャー。さあ、OK。入ったらお前の終わりやぞ。よし。あ、まだ残っとったん？うん。危なかった。うるせえな。そうや。急に。すごい現実的なこと言い始めた。まだ使う人がいないんですよ。やっぱショットガンやったな、ここは。そうやったな。ショットガンのバルガマチやった。結局言えることはバルガマチって。そういうことやな。もうあれバルがおらんかと俺死んでたわ。でもあのあいつらに対しては何の役にも立てへんっていうな、そう、なんか殴ってただけやけど。さあラスト、地の底激戦いきましょう。まあまあショットガンでいけるかな。ショットガンでいいんじゃない。それか俺ゼロ号弾持ってくしかないんやから。そやな。いやもう諦めようよ、先行部隊から連絡が途絶えたら。うん、もうめっちゃおんねんけど、もうすでに。ああおるね。何が出てくる。金さん、あ、じゃないな。お、なんかおるぞ、味方が。肉の盾や。アンカー地面に刺さったらしい。あ、そうね。痛い。あ、ごめん。何撃ってんねん。つい。つい敵かなと思って。いや、敵人型じゃないねん。あ、そう。大きさももっとでかいねん、人型やったら。あ、エイリアンかなと思って。ごめんごめん。そんな強力な武器持ってたから。てっきり敵やと思ってた。一回当たってみるか、フラクチャー。やめろか、死ぬわ。かする程度やったらいいけど、当たったら死ぬわ。ちょっとリロード待とう。あかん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 。よし。なんで俺に先を譲んの。いや、あ、アイテムいるかなと思って。これゼロ号弾の方が良かったんじゃないけ。かもな。ゼロ号弾で俺が戦闘の方が良かったな。こんな煙突やったら。あった。アンカーあった。アンカーあった。アンカー落ちた。アンカーを破壊しました。はい。でお前そんな冷静やね。いや、ここにおらへんから。ああ。何があって？ダンゴムシ。ああ。じゃなんかサンが飛んでくる。おい。なんだ。やばいやばい。めっちゃ食らってる。ボス戦闘変わろうか。飛び降りたな。うん、ショートガードしました。でもアンカー落としたんじゃない一応。まあ奥にもあるんじゃないですかね。一本じゃないってことね。そういうことだね。
どうぞボス。回復ない回復。分からん。あ、ないか。あ、なんかあんねやろね。やばそうなバス。色味がね。うん。あ、また雲。どうせ入ってこられるのじゃないの。やと思う。大きさの都合上。うん。回復あんで。アンカーや。アンカーある。痛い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 。落ちた。これがダンゴムシアンカーやったんか。きっと。二度上級に来るんじゃねえ。お前らは立柱があるとこしか出てきたらあかんねんて。そうや。おう、ね、先行隊もうおれんやろ。おらんな。諦めよう。俺たちが先行隊だっていう感じやな。先行隊おったような気がしただけってことにしよう。うん、気がしてん。助けのやめよう。おう。アンカーなんか至る所に落ちてるから。そうそうそう。守ってくれるらしいで。なんか変な音すんねん。雲や雲雲雲雲。どこ。こいつら物理演算無視してる。危な危な。そこへ。え、後ろから来た。後ろから。なんで？だから後ろからも来た。もう物理演算無視はあかんて。俺正面の方押さえに行ってくる。はーい。あー、でかいゴールでかいゴールでかいゴール。でかいゴール。うん。でかい子やった。ありがとう。そんなもん俺が聞きたいわ。気が狂いそうです。ダンゴムシも来てる。了解。ダンゴムシやりました。ありがとう。まだいました。いった。雲に切っ取られた。ダンゴムシに行かれた。いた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 。オッケー。多いね。これやっぱ05弾やったで。05弾やったな。うん。
っぱ大盛り持ってこなあかんって。どう見積もっても0号弾だと思うんやけど。ちょっとそいつ頼むなぜに。うん、お残しは許さへんから。ほうほう、まだ戻らなあかんっていうな。なんか後ろからもいっぱい来たんやけど、後ろからも、後ろからいっぱい来たんやけど、後ろから。後ろは任せる。やっぱゼロ砲弾やって、ゼロ砲弾、もうゼロ砲弾やって。そうやと思うで、俺も。ただ見つけた、見つけた。壊して壊して、後ろは任せて。後ろはよし、壊した。正面壊した。大丈夫らしい。うん、まあ、別にお前が大丈夫かどうかということは別に俺は聞いてはない。あ、もう雲さんが言い張るわ。います？うん、誰かが発砲してんねんけど、誰やろ。うるさいわ。先行部隊みたい。いや、お前偽物の援軍に会ったことあるのかい。うん、みたいやな。キング、うん、キングも何回か倒してるでわし、この洞窟の中だけで。ああ、あら、ダンゴムシ、ダンゴムシとアリ。はいよ。クモ。はい、多分アンカーがある。多分アンカーあるね。ただまだ補足できひん。突入しました。はい、したかなかったんやけど。見つけた。やっててください。体力持つかな。多分2本ある。2本も。うん、見えた見えた見えた。キングがおる。キング？うん。ああ、キングスパイダー？うん、死んだ。あっさりやれました。あっさりやれましたね。うん、もう一本見に行けた。じゃあ、ダンゴムシが邪魔や。まだキングおるで、キング。もう一匹。もう一匹おる？よっしゃ、二本目落とした。はい、キングやったー。いいナイス。いってこのな、中途半端なダンゴムシがな、マジうざい。あー、あかん、あかんで、あかんで、あかんで。落ちろ落ちろ落ちろ落ちる。くっそ、マジマジうざい、こいつら。えい、お前俺の背後に立ってんじゃないのよ。あぶね。
まだあるな。まだある？多分な。うわー殺された。あ、マジか。あったわ普通に。落ちた。ちょっと先助けに行こう。いってもうそんなんずるくない？ずるい。その置き攻めみたいなさ、ずるい。起きるんと同時に酸がかかってくんのと、立った瞬間またダンゴムシが来んのってずるくないですか？ずるい。ダンゴムシが、間に合うか。ダンゴムシが何個も飛んできてます。ほう、知ってる。ありがとう。よし、危ない。やばい。やばいやばい。あと41。ダンゴムシ殺された。危ない。いた。回復が目の前。あー回復が。いいよいいよ。ナイス。いやもうこんなビビたる回復ないけどな。痛い痛い痛い。マシや。いいよ、なんか回復出たみたいな。このダンゴムシがマジ厄介なんやけど。危ない。どこ。ありがとう。あいつ、あいつ死ぬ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 。あとどこにあんの。減ってないってことはまだあるってことやんね。かな。そういう問題じゃないのよ。なんか一箇所赤いとこあるからそこか。かもしれへん。行くぞ。アンカーあった。頼むぜに。こっちにもあるわ。それは、それこれか。それや。まあ、三自力で団子、おーナイス。三自力で団子虫は今俺は殺してる。ナイス。でもあと8しかない。あと1回光だ俺は死ぬ。なんとか頑張ってくれ。頑張ってくれ。俺今順調。うおーマジかよ。マジかよ。あと2匹残っとるやんけ。何かしらが。団子虫と多分雲かな。あと1体。やったぞ。あと1体。よし。多分雲。雲はね、一番気ぃつけんとね。そこに。おった。お前か。やったー。おー、一発クリア。やったで。おー、きつかったー。いや、ここ34回。ここやっぱ0号弾やったな。0号弾やて。これは間違いなく0号弾やったよ。なあ。こんな、なんかショットガンとかでこの苦労していく場所じゃない。なあ。あんなん、デカグモなんか、0号弾で入り口から投げとったら十分勝手に死んでくれたから。なあ、ほんまや。ああ、きつかった、きつかったけど、まあまあ比較的マシやった。うん、最大最後の激突。もうこっからや。いやねこっからや。もう第100話からやねんけど。あと残る10話。10話です。残り10話。はい。ただこっからのインフェルノはマジでいけてない。そう、どれもいけてない。そう、自分たちへの挑戦やな。おう、何やったらハーデスすらいけてない、うん、という中なんですけどもね。まあ自分たちへの挑戦ってことで、滅びの車輪難しいよ。滅びの車輪がマジ難しいよ。まずね、まあ、次の4話もねクリアできるかどうかというところなんですけども、そうですな。
はい、まあ頑張ってやっていきたいと思いますんで、ね、ぜひぜひ応援の方よろしくお願いいたします。はい、お願いします。ってことでね、今回の動画少しでも面白いと思ったら高評価チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。はい、お願いします。あとですね、私の方がやっておりますバイオハザード RE4、はい、でパワーウォッシュシュミレーター、はい、でジェミの方がねやっております逆転裁判、はい、でアンチャーテッド、こちらの方もねぜひぜひよろしくお願いいたします。はい、お願いします。ってことでね、今回この辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。続くぞ EDF。